ようこそ MS スタジオのマニョ。さあ開演だ。はい、今回はなんと、御殿場線足柄駅にやってまいりました。今回はリクエスト、視聴者様からリクエストいただきました、足柄塗り替えという企画をやっていきたいと思います。はい、さあ、今がですね、だいたい8時35分ということで、早速スタートしていきたいと思います。足柄塗り替えと言いますのは、御殿場線の足柄駅から小田原にあります同名の足柄駅までおおよそ27キロ、さらには間には足柄峠という大きな峠を越えなければいけない、この距離を歩いて駅と駅を乗り換えしようという、最初考えた人バカなんじゃないかという、企画でございます。いやー、8時42分、ちょっとね、最初いきなり踏切に引っかかりまして、御殿場線の短い車両がなかなか行ってくれないっていうね。はい、さあ、まあ見ての通り天気はちょっと曇り空ですかね。でもまあ雨よりは全然いいです。今回しっかりとフル装備できました。登山用のリュック30リットル入るものを使用しています。で、手にはですね、革のこういうグローブをしてます。はい、まあ27キロですからね、だいたい7、8時間を目安に、ゴールできればいいかなと思ってはいるんですけれども、まあ私そんなに時速5キロ6キロとか7キロで歩ける人じゃないので、ぼつぼつやっていけたらと思います。それから今回もう一つ注意点がございまして、足柄峠には古く作られた山道、いわゆる古道がございます。あんまり舗装されてない遊歩道みたいなところですね。今回ですね、事前に下調べしましたところ、非常にクマが出る可能性が高いと、まあ、そんなこと言ったらどの道もそうなんですけれども、クマの糞が見つかったばかりということでですね、リュックにはクマよけの鈴をつけてるので、まあ、もしかしたらどうなのかな、チャリンチャリン聞こえてるかもしれません。今回はなんと歩道は一切使わずに、この車も走れる舗装された道だけを使って延々とまっすぐ足柄峠は越えていきたいと思います。さらにはですね、結構私他のこの足柄塗り替えやってる方の動画とか拝見させていただいてるんですが、大雄山駅を介して足柄駅の方へ行くルートを取る方が多いのですが、私は大雄山駅は一切向かわずですね、足柄峠を越えた後もまっすぐと、まあスクールゾーンなんかを通りながら、なるべく右折左折せず、シンプルにまっすぐ足柄駅の方へ向かっていきたいと思います。さあ皆さん、ザ田んぼ田園でございますよ。歩こう歩こう。いや全然もう私元気じゃないですよ。始まったばっかなんですけど、それこそ坂道飛んでる草っぱらみたいな、そういう世界で今戦ってるじゃないですか。見てください、これなんかね、もういろいろ汚いし、土砂崩れの跡もすごいんですよ。はい、ちょっといろいろ一歩一歩周りも見ながらね、気をつけて歩いていきたいと思います。まあ、とにかく一つ言えることはですね、いきなり坂はきついね。はい、でも逆に言えばですね、最初に上り坂が畳みかけて、来るということは比較的後でゆっくり行けるってことですよ。ちょっとね、まあ、全然ウォーミングアップも済んでないような感じですけど、気合い入れて、うわ、なんだあれ、いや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 、噂をすれば土砂崩れ修復ゾーンですか。はい、ちょっと行ってみましょう。怖っ、これ橋みたいなことですよね。
いや本当気をつけていきましょう。はい、皆様、ただいま9時11分でございます。ここがですね、右に行くと、わかりますでしょうか。はい、歩道、山道につながっております。左に行くと車が走れる道です。前日しました通り、ただいま熊の出現率が非常に高いということで、左に曲がって車と同じ道をひたすら歩いていきます。ここだけでなく何回か、歩道に入って、道に戻ってきて歩道に入ってっていうコースですが、まあ、完全に無視して、振動だけを歩いていきます。下りですね。なんかすごいの出てきましたよ。小山町指定文化財、有形文化財、建造物、栗の木、沢の、ゆい、ねん、むれ、ご、ひ、イェイ。全く自信がないですけれども。ご立派でございますね。ちょっとね、頭悪すぎて何て言ってやるかわかんない。はい。それから皆さん、若干なんかジブリに出てきそうな橋みたいの見つけました。いや、立派ですね。ちょっとそっちの看板も見てみますか。多分同じこと書いてありますか。また調べてみたいと思います。伊勢宇橋、平成3年7月、割と新しいんですね。お、なんだかちゃんと線引かれてますよ、中央線が。なんかその先不気味やな。はあ、これ絶対あれじゃないですか、細くなるじゃないですか。はい、頑張っていきます。さあ、いやまた急ですよ。これはこれ多分結構続くんだったと思います。いや9時47分ぐらいでございますね。なんか富士山見えました。奥結構多分景色綺麗なんですけど、ここはこれが限界ですかね。いや、こう見ると結構来ましたな。分岐点にやってきましたね。おっと、車だ。よいしょ。はい、県境まで 1.2 キロというところで、道が変わりますね。足柄峠とりあえず目指しますので、右、景色をお楽しみください。はあ、正直もうここまでの坂ですと、なかなかカメラ回してる余裕もですね、喋、はあ、ってる余裕なんてものもないんですね。これもうちょっと行った方が綺麗ですよね。ちょっとここで休憩しましょうか。いやー、小腹が空きましたね。今回ですね、あんまり食べるとお腹にもたれますので、そんなに食べるっていうことはせずに、プロテインバー、いわゆるソイジョイを6本ご用意いたしました。ここで軽く1本食べていきたいと思います。ここは金太郎富士見ラインというそうですね。ちょっとだけ映します。お地蔵様ごめんなさい。はい、結構こういうお地蔵様がいっぱいいるっていう話を、聞いております。動画を止めて、手を合わせていきたいと思います。ここは結構歩いてて気持ちいいですよ。足柄村造林記念碑というものが出てきました。はあ、なんか奥まで入っていったら景色見えそうですが、ちょっと先を急ぎますね。ただいま10時4分でございます。足柄峠にやってきました。イエーイ。はい、足柄城址、
さすがにこれを登るっていうことはしませんけれどもやばくないですか、はい、足柄のお城の跡ってことですよね。いやー、あれ来ましたね。大体ここが6キロ地点ぐらいだと思うんですよ。はい、ちょっと自分でも驚いてるぐらいの、ペースでここまで来れてますね。ちょっと見どころあるところこの辺り多いと思いますので、ちょくちょくカメラ回していきたいと思います。こっから下りかな。ヤッホー。2人で登ってたらここできた。 M かフレキと一緒に登ってたらなんか撮れたんですけどね。やりました。結構休憩してきたんで、時間経ちまして10時12分。神奈川県境、来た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 、南足柄市でございます。はい、はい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 、こっち静岡県小山町、やりましたよ。皆さん、なんとちょっと今計算したらですね、結構な急坂登ってきましたけれども、今のところ1キロ12分ペースで進めております。はい、ちょっとペース落としてもいいぐらいですかね。はい、こっからはね、平坦または下りが続きます。今度下りで膝をやらないように、気をつけていきたいと思いますが、いやー楽しいですね。なんかもう楽しくなってきましたよはい、車が来たのでちょっと止めましたが、足柄万葉公園というところに来ました。広そうですね。はい、クマ目撃情報。あ、私は何も見てませんよ止まらない、止まらない。はい、足柄乗り換えって歩かなきゃいけないってルールありましたっけ。走ってやってる人いますよね。今カメラの調整でちょっと止まりましたけど、上からずっと走ってきました。くっそ気持ちいい、めっちゃめちゃ気持ちいいね。どんどん走りますよ。見晴らし台というところにやってきました。見晴らしいいですか。はい、ここなんか好きだなと思ったんでカメラ回してます。なんでしょう、のどかって言うんですかね、あの山がいい味出してます伝わるかな。今ぴったし10時50分でございます。ようこそ金太郎のふるさと南足柄市ということで、金太郎伝説の里エリアにやってまいりました。ここにはですね、地蔵堂というところがあったり、有名な万葉うどんというおうどんを食べるところがございます。お腹が苦しくなるので、今回は食べませんけれども、今ポンと写真をお出しいたします。こちらですね、私事前に車でルート走行した際にここに立ち寄っておうどん食べました。非常に優しいと言いますか、美味しいおうどんでございましたけれども、はい、なんかすっごく不気味なトンネル出てきましたよ。入ってみましょう。さあ、結構ハイペースっちゃハイペースで来てしまいましたが、はっきり言って今もうね、結構足に来てます。はい、いやここあれですよ、夜来てみてください。絶対怖いから、絶対夜はやばいって。あ、いやー響きますね。そんなに長くはないですね。11時46分、矢倉沢でございます。まあいいペースで歩けてるんじゃないでしょうか。
12時13分足柄神社にやってきました。イエーイ。私はこれを登る気にはなりませんよ。はい、ただいま12時31分でございます。12時31分ですね。はい、もうだいぶ街に差し掛かりまして、だいぶ車とか人映っちゃうんで、もしかしたらここら辺急にカットされて気がついたらゴールの場面なんてなるかもしれませんので、今回してます。今ちょうどスタートしてからちょうど4時間ぐらいになりますね。残り9キロぐらいです。なんという順調なペース。ただですね、足の痛み、筋肉痛、もろもろの戦いになってきます。ペースはなんとか落とさずにいきます。体力的にはですね、余裕です。12時48分ですね。来ないつもりでしたが気が変わったので少しルート変更しまして大雄山駅にやってきました。またいますね、金太郎。川の上を渡る綺麗な橋ですね。もうね、私の頭の中ではあの24時間テレビの何ですか、最後のサライみたいなのが流れてますよ。さあ頑張って行ってみよう。皆様、小田原市に入ります。小田原市へ。13時50分でございます。13時50分お騒がし、もう、はい、残り1キロのところまでやってきました。ちょっと今鳥飛び入れましたが、おそらく足柄駅に行く電車が、すぐ隣の線路を走っていきました。もう足が限界です。ですけれども、力を振り絞ってしっかりとゴールしていきたいと思います。12時30分小田急足柄駅到着いたしました。足柄乗り換え完了。歩数はなんと3万7000歩かかった時間は5時間55分です。はい、ということで足柄乗り換えでした。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。 SNS は、概要欄から。それではご視聴ありがとうございました。次回の動画でもお会いいたしましょう。バイバイ。